皆さんこんにちは、ガジェログです。今日は Redmi Note 11シリーズが2020年1月26日の水曜日ですね、日本時間でいうと夜9時からシャオミがローンチイベントを行うということを発表いたしました。いよいよ出てくるなということですよね。去る2021年の10月の末にRedmi Note 11シリーズが発表されました。その際中国語での発表となりましたけども、日本語翻訳、私のガジェログ的な訳にはなりますけども、翻訳したものを動画に上げてありますので、今一度見ていただければ幸いです。改めまして Redmi Note 11シリーズのスペックについて今一度見てみたいと思います。現在分かっているのはもちろんチャイナ版ですね。主要なスペックを見てみたいと思いますけども、まず画面サイズですね。これは AMOLED の 6.67 インチのモデルになっています。そしてリフレッシュレートは最大 120Hz に対応しています。明るさは1200ニッツになっています。非常に明るいディスプレイだっていうことが分かりますね。そしてシステムオンチップですけども、Dimensity 920になっています。アンツツベンチマークでいうとだいたい50万点オーバーになっていますので、非常にサクサクと、そしてゲーム等を含めてですね、快適に動作するんじゃないかなと思われます。ただ一つシステムオンチップに関しましては、このままメディアテック製ディメンシティ920が乗ってくるのかどうかっていうのが一つ疑問というか、どうなるのかっていうことですよね。去年の噂でしたけども、スナップドラゴンに換装されるんじゃないかっていうことを言われていました。もしスナップドラゴンが乗ってくるとしたらどれぐらいのモデルになるのかということなんですけども、あくまでも予想でしかもちろんありませんが、778とか780とか大体そのあたりなんじゃないかなという気がします。800番台乗ってくるということはもうそれはかなりハイエンドモデルになってきますので、このおそらく3万円前後のモデルになってくると頑張って778とかね、そのあたりになるんじゃないかなという気がします。でもそのぐらいのスペックがありましたら十分動作はね、アンツツベンチマーク50万点ぐらいありますので、それは問題ないのかなというふうに思います。そして搭載メモリー、そしてストレージですね、これは同じなのかなというふうに思います。一番下のモデルは6ギガのメモリーに 128GB のストレージ、真ん中はメモリー8ギガという感じでしょうかね。日本には12ギガのモデルとか8ギガはないのかなという気もします。サプライズで8ギガメモリーのものが出てくればそれは嬉しいですよね。そして UFS は 2.2 ですね。UFS3.0 もしくは 3.1 が搭載してくるってことはないかなという気もします。わざわざ変えてきてしまえば価格は上がってしまいますよね。そしておそらくカメラ周りもほとんどというか、まず変更はないのかなと思います。108メガピクセルですね。1億800万画素のカメラはそのまま乗ってくると思われます。そして 3.5mm のイヤホンジャックもついてくると思われます。加えてですね NFC も搭載されてきて、 USB に関しましては Type-C2.0 が搭載されてくると思われます。そして指紋認証に関しては側面にあるその電源ボタン併用の指紋認証の形で出てくると思われます。バッテリーに関しましては、2種類ありましたよね。11 Pro と11 Pro Plus になりますけども、11 Pro Plus は 120W 充電を15分で充電できるということを謳っていました。これがそのまんま日本に入ってくるのかどうかもやはりちょっと疑問かなという気がします。普通に考えるならば 67W の11 Pro のモデル、 5160mAh のモデルなのかなというふうに思います。まずは無難なところで 67W 充電ということで、マニアの方はですね 120W 対応しているとワクワクするというのはもちろん私自身もありますけども、でも一般ユーザーが購入するのであれば43分で充電できる 67W 充電で十分かなというふうに思います。その方がね、価格も若干ですけども安くなっているので日本では売りやすいのかなというふうにも思います。そして気になるカラーリングですけども、4種類ですね。ブラック、グリーン、そしてパープル、ミルキーウェイブルーですね。ホワイトとブルーのラメが入ったモデルになりますが、この4種類が出てくるかどうかはちょっと分かりませんね。日本でラメ入りのモデルを売るっていうのはちょっと冒険なのかなというふうにも思いますので、まずブラックは当然出てくると思いますが、あとはグリーン、パープルかなというところですね。サプライズでそのミルキーウェイブルーが出てくるのかもしれません。これは
本当出てきてみないとわからないっていう感じですね。あとはですね Redmi Note 11 Pro で撮られたもしくは Pro プラスで撮られた写真をいくつか見ながら話を進めていきたいと思います。ようやく出るなというふうに本当思います。1月26日の水曜日の夜21時夜9時になりますけども、いい時間帯ですよね。もう皆さんゆっくりしている時間になりますので、 YouTube とですねいろんな媒体でその発表会を見せてくれるようですので、好きな媒体で見るといいと思います。私は YouTube で見ようかなと思っていますけども、それを見ながらワクワクしてみたいと思います。そして一つポイントとしては、グローバル発表のシャオミ公式がグローバル発表しましたけども、日本のシャオミもツイッターでですね発表会やりますっていうことを日本語で公式に発表していました。ということはですね、グローバルモデルだけでなくて日本も同時に発売するかどうかは別として今後出しますよっていうことをやはり言っているのかなというふうに推測できます。日本では春商戦の頃に非常に携帯電話スマホが売れますので、その前に出すっていうのは非常に大事なんですね。これは家電量販店等で働いている時にそのような流れがやはりありましたので、どの携帯キャリアもやっぱり2月頃、早ければ1月の末とかね、2月頃に発表は済んでいて、そして3月の商戦前にしっかり出揃うということをやっていましたので、その辺はやっぱりシャオミも日本の売り方ですね、販売状況というのを戦略的に考えていると思いますので、そのような流れになるんじゃないかなと思われます。写真を見てみますと非常に綺麗ですね。この1億画素で写真を撮りますとファイルサイズっていうのは非常に大きくなるので、これはですねストレージの容量を食いますよね。でもGoogle フォトとかにこれをアップロードしてしまえば圧縮されてそこそこなクオリティを保ちつつも逃がすことができますので、ストレージに関しては128ギガで多分十分じゃないかなと思います。そしてカラーリングですね。先ほどもスペックの説明の中でお話ししましたけども、カラーリングはブラック、パープル、そしてグリーン、もしかしたらミルキーウェイブルーということになりますが、この写真を見てみますとこのパープル結構いいなというふうに本当思います。そしてグリーンに関してはかなりディープな感じになっていますね。でブラックは本当にグレーに近いブラックということになっていますので、結構男性向きなのかなという感じですね。もしかしたらこの目玉としてはやっぱりこのパープルが結構落ち着いた感じで非常に質感もいいしパープルもいいなというふうに個人的には思ってきました。ちょっとまだ迷っているところがあるんですけども、以前の動画ではもうグレーがいいなというふうには言っていましたが、ちょっとパープルを最近よく見るようになって迷ってきました。実際最終的にはどの色を購入するのか、よろしければお楽しみにしていただければと思います。この動画で皆さんのこのカラーバリエーションの選びの参考になれば幸いです。そして写真に関しましてもこのぐらいのクオリティで撮れるっていうことですので、ぜひ期待してもいいんじゃないかなと思います。相当ねプロが撮って綺麗に写して、もしかしたら加工もしてあるかもしれませんので、この辺りはちょっとそこは踏まえてということになりますね。ということで今回は以上となります。1月26日の夜9時ですね、Redmi Note 11シリーズが発表されるということですので、もしかしたら何か他のサプライズがあるかもしれませんね。そこはその時に楽しみにしたいと思います。この動画が良かったよという方は高評価、そしてまだの方はチャンネル登録をお願いいたします。ではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。